はい、こんばんは。いきなり始まりました。今日はここホテルテラスザガーデン水戸より、マエストロの作り方ということで、放送させていただくんですが、今日は何をさせていただくかと言います。まずちょっと私簡単に名前だけ自己紹介します。山本めぐみと申します。水戸で、ウェディングのプロデュースのお店をやっておりますが、ウェディングということで、今日はウェディングの話をお三方と一緒にお二方と一緒で3人でやっていこうと思っております。そしてそのゲストを今日2人迎えてるんですが、今日は実はこのテラサガーデン水戸さんでお昼間ですね、ウェディングのですね、花嫁レッスンの、ワンデーレッスンというのを、業界の人に向けてやらせていただいたんですが、その講師の先生と、そしてなぜか私たちお二人の楽しい楽しい、お友達って言っていいでしょうか の方とお招きしてですね、3人でお話ししようと思っております。じゃあ早速ですがご紹介させていただきます。中村さん、よろしくお願いします。自己紹介とですね、そうですね、どんなウェディングでもお仕事をされてるかというご紹介をしていただいていいでしょ楽しい仲間っていうだけなんですけど、自分そうだな、高校卒業してテレビ局に少し入って、でもその後すぐ19、20歳ぐらいからもずっとウェディングの仕事をしているので、この業界長いといえば長いんですけども、ここに来て最近自分で横浜にお店を出して、やっぱりエージェントというなんていうんだろうな、カップルが困った時の、道しるべというか駆け込み寺的なお店をやってます。本当は会場だけ送客をして、それがエージェントと言われてますけども、うちの場合どうしてもメインがセカンドオピニオンであったり、相談みたいな感じになってしまってますね。そういうお店を今やってます。お客さんがね、そうやってね、たくさんを頼ってですね、いらっしゃるようなお店になっているのかなというふうに思うんですが、じゃあ続きまして、今日のその講師をしていただいた島津さん、じゃあ自己紹介お願いします。はじめまして、ブライトブライズしております代表の島津と申します。よろしくお願いいたします。経歴なんですけれども、そうです。簡単に申し上げますと、やっていることは今、花嫁様の味方と、自分で申し上げますけれども、トータル的なプロデュースという仕事なんですね。ビューティーに関して、花嫁様って結婚が決まるとドレス選びとか、あとコーディネート、トータルコーディネート、髪型どうしようとか、どんなお花持とうかなって結構迷われる。そこをお母さんのように、この年齢ですからね、お母さんのように一緒に同行して、これがいいんじゃない、これがいいんじゃないみたいな感じで、一緒に支度を完成させるという仕事とですね、先ほどちょっとみゆみさんにもご紹介いただいた、花嫁レッスンって言いましてね、こちらの方は長くなってごめんなさい 新郎さん新婦様が晴れの日迎えられるのに、やっぱりちゃんと歩けるかしらとか、私たちどう見えるかしらとかっていうような、お式前になるとね、いろいろと動きについて、動作についてご不安に思われることがあります。で、それを事前にリハーサルという形で、ブラッシュアップしましょうっていうような、姿勢とか歩き方とか、それこそエスコートの仕方であるとか、指輪の交換、ベールアップっていうような、そのお式披露宴の一連の流れのリハーサルっていうのをね、レッスンでさせていただいております。今はそんな感じですね。すいません、長いくえ、なりまなしして。て、今日もその受けていただいて、すごくみんな自分が不安に思ってたところをちゃんと確認できたりとか、実はちょっと間違って覚えてたかもしれないなということを知ったということで、みんなすごく良かったというね、お声をいただいて、やらせていただいて良かったなと思うんですが、そういうお嫁さんとか、お嫁さんだけじゃなくて新郎さんも不安だという抱えている人がとても多いというところからすると、たくさんがやっていらっしゃるようなお店にもやっぱりそういうお客さんがいらっしゃるということですよね。かなりいますね。もっとはっきり言えば、大半の人たちは何も問題もなく順調にいったなんて人はほとんど多分いないと僕は思ってます。やっぱ何らか、不安に思ったり、ぶつかったり、それは相手同士とぶつかることもあれば、親がどうしても理解とかね、その辺の得られ方が、それはカップルが本当は順序立ててやらなければいけないことを、やっぱ順序を間違えてしまってトラブルになってしまったとかっていうこともあるし、一番の大きな問題で言えば、やっぱり我々の業界が
はっきり言えば、今花嫁花婿に優しい業界ではない、うんうん、これが一番だと思います。だから僕はあの いろんな場面でいつも怒ってるキャラになってしまうんですね。今日も怒ってもらいましょうか。そうです、あの中村拓さんはあのこういろんなところにこう、ね、なかなか言いづらい、この業界にやっぱりいるともうお付き合いもあるので、うん、まあ、ちょっと言わないでおこうかなということをこうズバズバ言ってくださるので、私たちからしたらとても気持ちいいんですが、まあ、中にはあそこまで言わなくてもいいのにと思うような方も多分業界内に、ね、いらっしゃるかもしれないんですが、だけどでも必要ですよね、必要ですよね、大必要ですよね、うん、間違ったことをおっしゃってなさらないので、いやたまに間違えてるかもしれないですけど、いやいやいや、でも自分はブレずに思ってるのは、うん、徹底的にこの案件に関してその新郎新婦のためになってるのかなってないのか、うんうん、これだけを基準に考えるようにはしてます、うんうんうん、だからそれに基準に外れた場合はどうしても言いたくなってしまう、うんうん、なんかさっきなんかウェディング業界ね、19から出てしばらく働いてすぐ入ったっていう話なんですが、うん、その始まる前ちょっとお話してたんですが、長いからいいってことじゃなくって、これだけ短期間で変わった業界も多分少ないと思うんですよ、うん、だから20年やってても20年前はまだけ、うん、あのケーキが3段ででかくって、うん、で入刀なんていうとスモークがもくもく立つようなゴンドラとか、はい、ゴンドラとかで全然あってでもそれを今の20歳ぐらいの子に言っても全然、うん、そんな嘘みたいなっていう、うん、時代ですよね。だからそういう子たちがこれからウェディングをやりたいと思うようにする業界にやっぱしていかなきゃいけないので、昔のそういうところを引きずってでも仕方ないし、かといって新しいことだけをやってもやっぱりある程度その歴史冠婚葬祭の一つなので、こうありとでわきまえておかなきゃいけないこともあると思うんですね。そういう意味では今こうウェディングのそのプランナーさんに向けて、こうプランナーさんはどういう人であればいいかなとか何かありますか。プランナーというよりは、まあ、先にそのどうしてもお話をしなければいけない部分としては、やっぱりどうしても日本のウェディングの場合はあの施設ありきっていう、まあ、装置産業と言われてた、どうしてもハードを売ってるという感覚のウェディングがずっと続けて来られてしまったので、どうしてもプランナーだとかっていうのは二の次になってしまってた。だからこのなんて言うんだろうな、仕組み自体をもしかしたらまるっと変えないと、どうしても施設ありきで会場を決めてもらう、準備も進めてもらうってなると、どうしても自由度が低くなるわけじゃないですか。そこにどんなにカップルが何かをしたいとか、プランナーさんがこうしたいって言っても、やっぱりうちではこうだからっていうのが前提としてどうしても出てきてしまうので、それがじゃあいけないことかというと、まあ仕方ない部分でもあるのかもしれないので、その折り合いをつけながら今のカップルのニーズというか環境に合わせてあげることが必要なのかなと思いますよね。どうですか。そうですね、あのまあ、結婚式っていうのが産業になってしまっているっていうところはよく私たち話をするところじゃないですか、うん、でも絶対結婚式は必要だし、うん、していただきたいっていうところで、でも今のこう仕組み的にはこう会場をまず選ぶっていうところからね、準備をスタートしてしまうじゃないですか、うん、で少し最近流れが出てきたのは、自分たちのしたい結婚式っていうのを、うん、こうそのハードっていうかね、あそこのチャペルがいいからそこでではなくって、どういう人とどういう、こうアドバイスを受けながらね、形を作っていくっていう、その場所ではないこう自分たちのウェディングっていうところをこう作れるような、やっぱりそこはやっぱりたくさんのようなとか、うん、めぐみさんのようなっていうところにまずね相談をするっていうね、そういうこう仕組みがあれば本当にいいかなと私は思いますね。で正直あの味方っていうような言い方を私自分自身するんですけど、たくさんのところも駆け込み寺っておっしゃったんですけど、非常にやっぱり駆け込んでいらっしゃる、フリーの立場なのでね、そういうこうお悩み相談は非常に多いんですけれども、やっぱりこう何でしょう、仕組み中に入り込んで馴染めないカップルさんがいらっしゃるなと思って、そこをねなんとかね、できたらいいなっていうのは思います。新郎新婦も何
結婚決めるまでは結婚するということ自体に興味がないから、その結婚式自体に調べないじゃないですか。でさあなんか結婚することになったんだ、結婚式しようと思って初めて結婚式のこと調べるから、情報がないところでどうしても媒体に出てるもの、まあインターネットで引くこともあるでしょう。そうするともう決まりきって、どっちかというと演出だったり、なんか準備3ヶ月前にこうやってやりましょうねみたいな、そのスケジューリングのことだったりっていうところがどうしても最初に出てきてしまうので、焦って思わず決めてしまうという方もいると思うんですよね。だからそこのところはもうちょっといろんな選択肢があるんだよって、なんかこう新郎新婦に知ってほしいなっていうふうに思うんですが、それをどういうふうに知らせるかっていうのは業界にその役割の人が少ないですよね。少ない、正直言えば少ないですよね。やっぱりどうしてもその広告媒体と連動したなんていうのカウンターだとか、まあ相談してくれる、乗ってくれるところはあるかもしれないけど、そういうところっていうのは、まあ、広告ありきなわけじゃないですか。だからそうなるとどうしても広告をたくさん出してくれるところを前提としてお客様に紹介するというのが前提になってきて、お客様のやりたいだとか、そのしたい結婚式の中身だとかっていうのは二の次になってるのが現状ですよね、正直言えば。だからそれを、まあ、だからさっきプランナーに何をっていうふうにおっしゃってましたけども、我々の業界の携わる人間がみんなが、そのカップルがまず結婚式しようと思うんですって入ってきた時に、じゃああなたたち何のために結婚式するって言ってるのっていうのを聞いてあげられるような、何のためにやるのっていうのが分からないのに会場を決めるっていうのは、目的も分からないのに300万も400万もするものを買い物するのと同じじゃないですか。僕から言わせれば5歳児に300万渡して好きな車買ってきていいよって言ってるのと同じじゃないですか。だからそれをみんなが責任を持てるような環境にするためには、やっぱり業界全体が少しカップルに優しいことを考えていかないと難しいかなという気がしますよね。これで簡単に答えが出るわけじゃないし、一つ直せば治るわけじゃないじゃないですか。そうですね。そう、でも正直難しいところもあるんですよね。こう産業という形でなってきてるっていうのもあって、あとでもどうしても私カップルさんにもねお伝えをしていきたいんですけど、その結婚式の良さっていう部分はやっぱりそれもね合わせてやっぱり伝えていきたいなと思います。で結婚式って高い、めんどくさい、準備大変って、ね、これイコールになってるじゃないですか。でも私がいつもちょっとブログとかで書かせてもらってるのはね、もうずっと書かせてもらってるのは式というスタイル、結婚式、あれは30分ぐらい、まあ、20分30分ぐらいのお時間、でもちゃんと、神様の前で誓う、それはどんな神様か、キリスト教式であったり神前式だったり、それはいいんです。でもう動機不純でもいい、白むく着たいとかドレス着たいでも構わない、でも何らかの厳粛なスタイルを持って式という形で、身内だけでも構いませんので、そこでこうけじめをつけるというか、あの時間が結婚式としたら絶対必要だと思ってるんですね。で、その先のお披露目の仕方、あれは披露宴じゃないですか。だから皆さん今結婚式って言ったら披露宴のことをイメージしてません？あれやっぱちょっと間違いかなと思うんですね。式はするのは当たり前で、披露宴はパーティーであろうが、少人数のお食事会だっていいんですよね。なんかその辺でまずいい式をしてほしいなっていう、必ず、分かってないですからね。分かってないですね。だからもうびっくりするようなことを聞かれる時もあって、例えば式と披露宴ってどう違うんですかって言われます。本当に今おっしゃって、ね、いただいたように全く違うものなのに、やっぱ結婚式披露宴って我々もちょっとはしょって言ってしまうので、カップルからしたら出たこともない子たちがどう違うんですかって。だから僕はあの今のもっと突っ込んでね、ぜひぜひ補足させてもらえば、別に宗教にとらわれることないよって、別にその誰に愛を誓うかだから、まあ人前式でみんなに大事な人たちに見守ってもらって、そこで愛を誓えばいいんじゃないのっていう話もするし、まあ極端に言えば
あまりにも非常識なことだったらこっちも止めるけど、しちゃいけないこともほとんどない。そういう話を します。それが自由度を上げることなのかな。だからどこでどんな場所で、どんなスタイルでやってもそれが今の子たちに僕は一番合ってるスタイルなんじゃないかなって、まあ、ただそれがやっぱり長年やってきてしまった、まあなんちゃってキリスト教会式なのかな、やっぱり増えて、人気があるからといってそれをどんどんビジネス化していって、まあウェディングのビジネスで生業を立ててると思っていた、でも今周りを見たらビジネスウェディングに特化してしまっている企業が相当いるので、そういうところに入ってしまったカップルは、まあ後で嫌な思いをするっていうケースは相当あるなというふうに気がしますね。セレモニーとその違いをちゃんとこうパーティーの違いを ね、こう向こうの宗教をちゃんとしてる人はその日本に来てびっくりしたっていうのは、その日本では模擬挙式とかあるでしょ、向こうの人は宗教を自分の中できっちり持ってるから模擬なんてしなくていいんですよ。だからもうそれ自体がもう日本はもうウェディングそのビジネスとして挙式を捉えてるから、その分かんなくなってるのかなっていうところがあって、やっぱり式はやった方がいい、面倒くさくてもやった方がいいんですよ。山田さん最近息子さんね結婚されたばかりなんですよね。振っていただいたりとか、ちょうど、まあ、あの7月にここでやらせていただいて、その親の立場になった時に、まあ、私は完全にこの業界にいるんで任しちゃったんです、今回何も手を出さずに。下手に口出すとあの嫌がられると思って全部気になりますよね。全部気になるんで、もう全部任せたんですね。任せることによって、その客観的に自分がそうやっぱり、あこれだけいろんな人が、でもただ目線はちょっとやっぱり仕事の目線なんですね、あこういう人がなんかニコニコ笑ってる、あ喜んでる、ね、お母さんが泣いてらっしゃるとか、そう見るとやっぱこれはしないと体感できないんですよ。でその体感するのに友達がいっぱい来るでしょ。で友達が来るということは、その友達が結婚式を体感してくださるわけですよね。じゃ独身の人が結婚式しようかなっていうふうにまた思うわけですよね。だからやっぱりそういう順繰りってやっぱり体感もしてほしいんですよ、未婚の方には、で、あ結婚式、やつの結婚式よかったな、俺もやっぱりちょっとしなくていいと思ったけど結婚式してみようかなっていう風になっていくことは大事だと思うんですよね。私厳しいこと言うと、こうお嫁さんねもらうのにドレスの一つも着せてやれないのかみたいなね会社なしなんて思ったりするのと、あとこれはねいつも言うんですよ、お父さんがねこう昔っていうかあるか聞いたんですけど、お父様がある日突然大事に育てたお嬢様をね、あの結婚するからポーンってねあと連れて行かれたと、うちの娘お披露目もしてくれないのか、その価値ないのかって言ってすごい悲しかったっていう話を聞いた時に、やっぱり今親の気持ちからしても私も親ですから、そういううちの息子なんですけどね、息子にはやっぱり、まあ、披露宴を大きくするちっちゃくするは全然私いいんです、どちらでも。でもやっぱりけじめとして親戚集まってね、こうまあ一回セレモニーお式をしてこう食事会をするぐらいまでは、あの解消としてやってほしい、相手のお嬢様に対して、ね、お嬢さんお嫁さんに対してでも純粋に感じる、これだけでも大事やなと。そうですね親がそう思ってるとね違いますよね。親がなんか反対に、いや自分たち結婚式なんかいいんじゃないなんていう親もやっぱりいたですね。いますね、ね、お金かかるしいいよ面倒くさい、言語道断なんですけど私だからすると、親がそれ言ってどうするのと思うんですけど、やっぱりやらない理由として上位に上がってくるのは、お金がない、面倒くさい、大変だからこそやった方がいいんじゃないの、そうって話じゃないですか。 そこを乗り切らないで大変なことから避けて、あなたたち2人長くずっと味方もつけられず、ずっと2人でいい生活送れますかって言ったら、そうですよ、ね、幸せなんかその先にはないよって。素晴らしい、まあ、そういう話ですよ。だってそうじゃないですか、もう確かに大変なんですよ、もう2人見てて大変だなと思いますだって相手の親にね勇気を振り絞って挨拶に行って、それを承認を得て、で自分たちがやりたい結婚式のことをねお伝えして、それを了解を得て、でもそれでもまだ全てが万事 OK じゃないわけじゃないですか。やっぱりそこから今まで、まあ、例えばお付き合いしてるとか一緒に生活するっていうのは2人だけの価値観で進んでたものが、結婚式披露宴を作るということは両家がの価値観、まあ、2人が育ってきた環境の価値観をすり合わせながら、しかも
自分たちがお世話になった大切な人たちをお招きして、うん、その人たちをおもてなしをしなければいけないというね、うんうん、もうその価値観をすり合わせながら前に進まなきゃいけないというのは、うん、ものすごい大変なことだと思うんですよ、うんうん、そういうことを考えてしまうと、うん、まあ、その会場の相談から来た、当日立ち会った、うん、お開きになった、うん、そういう一連のね流れを見てると、それをグッと来ないような業界の人がね、うん、いるんであればもうやめた方がいいと思いますよね。本当ですね。うん、私ら何回泣いたか分かりますよね、お客さんに、ね、泣きますね。ありがたいことにこう私なんかもね、うん、こうドレス選びからっていう、こう、ね、一人のお嬢様が綺麗になりたいのっていうね、そのね、あの一生懸命お式に向かって準備をされる、ここは本当成長されるんですよね、うん、もう人としてもすごく成長される様子を見ますから、うん、そして綺麗にもなら、うん、ね、なられるのでね、うん、この準備の時ってやっぱりお家とお家もそうですし、うん、何かお二人の長い人生のスタートとしてのこう土台をこうトントンって踏みしめる地固めをするような、うん、もう合わないとこもあって喧嘩もするしって、うんうん、でも目的はやっぱりね、うん、いい結婚式を作ることなので、うん、そこをこうプロセスとして絶対避けてほしくない、うん、通ってほしい道、うん、そうですね、なような気がする、まあ、大変で、うん、そこで価値観をすり合わせちゃえば、そうそう、意外とその後の生活はスムーズに行ったりするじゃないですか、うん、そうです、そこでやってないから、うん、やっぱり後で苦労をする。もうズバリ言いますけど、うん、結婚式してない人の方が絶対離婚しますよね。うん、それはね、もうデータとして出てる。絶対そうですよね。そう、ごめんなさい、声を大事に言うことも。並んでこうおめでとうって一斉に言われる、同じで二人思い出を共有するわけですよ。うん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 、同じ光景を。でもさっき最初ちょっと写真の話もしてましたけど、写真を見た時に、うん、その光景が二人で一緒にあの時こうだったねって言えるものを一回立ち止まって、そこでみんなにお祝いしてる場を作ってる思い出を持ってる人と、なんとなく入籍してなんかそれぞれにあのおめでとうって言われてお祝いをもらうけどっていう日々の中の日常の中で出ていくのとどうだっていう話です、ね、やっぱりそれだけ時間使ってお金も使って大変な思いして、うん、そんな簡単に別れられないって、もったいなくてっていう、それを実感をね、うん、やっぱりないわけですよ最初は、うんうん、そうですね、でも準備をしていって苦労して乗り越えていって準備して当日迎えた時に初めてこの披露宴の、ね、中で集まってくれた人たちを見た時、ね、見た時にこの人たちはただね呼ばれたから来たんじゃないと、私たちのためにね、うん、やっぱり精一杯のものを持ってきてくれたんだ、うん、僕言いますよ、うん、そのカップルには、うん、披露宴の、まあ、たったの2時間とか3時間かもしれないけど、うん、その時間っていうのはもう奇跡の時間だよと、うんうんうん、もう絶対に同じメンバーが揃って、うん、同じ時間はないわけだから、うん、もう奇跡の時間なわけだから、うん、そこにそのお金がちょっとね、ケチるとか、苦労をしないでそれをなんとかやり過ごしちゃおうとかっていうのは、うんうんうん、あなたたち言えるって、それ、うんうん、やっぱりあなたたちのためにね集まってくれて、そうですよね、で、まあ、日本のね文化としてまあご祝儀までね、お持ちいただいて、でもう思いも持ってきて、その人たちがねもう今まで見たことないような笑顔でねお祝いしてくれてるのに、もうそれをね簡単に、はいはい、じゃあもうさっさと食べてさっさと解散しましょうなんて言えないでしょ、うん、だからもうそこに詰まってる自分たちの、うん、まあ、思いを全部そこに表さなきゃいけないわけだから、うん、やっぱり大変なんだよと、うん、大変だからこそ一緒になってやる我々みたいなプロがもっともっと頼っていいよと、うんうん、頼らなかったら後で後悔するよっていう話はします。だって知らないんだから、うん、その道に行ったことない、うん、その国に行ったことがなくて楽しみ方がわからないよりも、はい、やっぱりある程度のプロに頼った方がいいよと、うん、ただ同じプロでもやっぱりあなたたちの代理人あなたたちの味方を探すべきだよ、うん、会場の味方はいくらでもいます、うんまあ、そういう話はよくしますね。結婚式された人はつくつく生の声として聞きますけど、うん、大変だったけどやっぱりやってよかったっておっしゃいますもんね、うん、間違いなくしなきゃよかったっておっしゃらない。うん、そうですよね。なんか嫌だったって人聞かないですよね、うん、大変、まあ、大変なことは絶対あると思うんですよ、うん、準備も 今の人忙しいし2人とも働いてるし準備もねなかなか合わないかもしれないけど、うん、でもそれはやっぱりそのたくさんが言ってやり遂げないとじゃあ次何があるのかっていう、うん、ことなんですよ。で終わると大体なんかあっという間だった、もう一回やりたいとか言いますよね。もう一生懸命なりすぎて
もう全く覚えてないとかっていう人は結構いますよ。そうですよね。だからまあ、あの樋口真理さんのね言葉じゃないけど、うん、未来への投資なわけですよ二人にとっては、うん、確かに。だからそれをしてね、味方をたくさん作って、うん、よろしくっていう場ですもんね。やっぱり助けてもらえるように、うん、所詮2人だけでね生きてくんだったら別だけど、うん、そうじゃないわけだから、だからそういうのはやっぱり価値を教えてあげられるような周りにね、うん、人がいたカップルはラッキーだなって思いますよね、うん、だから反対に結婚式披露宴に来てもらった時の2人の対応も大事ですよね、うん、それを来てもらった人にこうさらにこうちゃんと出せると、あ、なんかあの子幸せになってほしい、来てよかったねって言われる、うん、結婚式、うんね、だからそれもやっぱりプロが教えてあげなきゃいけないし、ただ演出をいっぱいやって、あっという間の2時間半を過ごすんじゃなくて、どこにそれをこう伝えられる場面を作れるかっていうのもプロの大事な役目だと思うんですよ。そうですね。うん、まあ、中にはね、友達だけ集めてパーティーちょっとやるから、まあ、飲み会やるからいいですっていう人もいるけど、うん、じゃあよく考えてって、じゃあね、相手の親もね含めて身内にね初めて会うのって言ったら、まあ、残念なことに、まあ、誰かの身内が亡くなった時のお葬式に自分の嫁ですって連れていくのかと、そんな普段かっこいいこと言ってるのにそんなかっこ悪いことないぞと、やっぱりそれは一つきちんとね乗り越えなければいけないものとして時間は作んなきゃダメだ。本当ですね。もうこうやって多分たくさんの方に一堂に集まっていただく機会っていうのは結婚式以外にないですよ。その次ね、お葬式だそうですよ。はい、そうですよね。それは自分の意思じゃないですからね、もう結婚式オンリーだそうですよ。大事ですよ、結婚式をする人がだんだん減っているよりは、まあ一つじゃなくて、まあ、いろいろあった、さっきたくさん言ったお金だったり面倒くさいと思ったりとか、もういろんな時代背景もあるかもしれないんですけど、その入籍をする人の中でだんだん結婚式をする人が減ってくる、来ているこの現状っていうのはどういうふうに思いますか？だから自由度が低いからですよ。やっぱり型にはめようとして、このあなたたちはここの会場でやるんだったら自動的にプランがあって350万円かかりますよみたいな、まあもっと悪質で言えば本当は200万円でできますよっていうふうに契約をさせといて、まあ結果的には350万400万かかってしまったという人たちたくさんいるわけですから、そんなことをしてればやっぱり友達に結婚式やった方がいいよって、まあ、言わないですよね。やっぱり騙された感の方が強くなってしまうわけですから、残念ながらやっぱりそういうカップルが多いわけですから、もっと自由度を高くしてあげる。だから要するにその施設が、まあ広告費なり、まあ企業努力をして少しでもお客様に還元できるような自由度、その中でだから派手な、結婚式を進めてるわけではない、結婚式は進めてる、披露宴も進めてる、やった方がいいよ、ただ派手なものを進めてるわけじゃなくて、身の丈に合った会費制のパーティーでもいい、まあね、30人の身内だけの、ね、披露宴でもいい、それは身の丈に合ったスタイルを、叶えてあげればいいわけだから、ただやっぱり叶えられないような環境を作ってしまってるのは残念ながら一律、まあ、70名350万円の結婚式を販売しようとしてる我々業界側かなというような気にはなってしまいましたね。大きいお金ですもんね、350万とかね。だからさっき言った本当思い出じゃないですか、完全に思い出の350万だから、確かにご祝儀をいただいているんで、まあ、その全額自分じゃないかもしれないけども、そんだけのお金を動かすことってさっき言った一生のうちないですよね。多分家買うときと車買うじゃないですか、でもどっちも形に残るから、まあ、ずっと使えますよ、ずっと使えますよね。だからその一日のためのその金額を使うことって多分結婚式とさっき言ったお葬式ぐらいだと思うんですね。 そうですね。だからその自分の意思でできる結婚式をやはりもうちょっとそのさっき自由度がない、その自由度をもうちょっと広げられると、もしかしたらもうちょっと興味持っていただいたりとか、実は350万ないと結婚式できないっていうふうに思わせてるところも、私も今それ思いました、私それ伝えたいなと思ったのは、350万丸々お二人が払うものではないじゃないですか、日本にはありがたいことにご祝儀をいただける。なのでよくカップルにねお話しするんですよ、下世話の話でいくとお金の話大事ですから、まず呼びたい方のリストを全部出す、名前を書いてください2人ともね、でその横に数字を書いてって、でこの数字は3とか2とか5とかなんですね、これはご祝儀の数字で、それを全部足した金額が
いわゆる、まず最低保障として使える金額、うん、そこにやっぱりね100万ぐらいは、ちょっと余分に持っときましょう、でその100万って2人で分ければ50万50万ですよねって、50万ぐらい貯金ないってありますって、あそしたら、200万プラス100万の300万で売って言ってるところの結婚式だってでできるんだよっていうような話をしたりするんですけど、350万かかる車買えるとかね、イコールじゃないので、そこもあんまり怖がってほしくないなって、やっぱり分かってない人たちも結構いますね、いらっしゃいますよね、しかも、中にはやっぱりお互いの貯金の額とかをもちろんまだ知らないとかっていう人たちももちろんいるし、その辺は我々プロとしては明確に、ご祝儀当てにすることが恥ずかしいことかって言ったら恥ずかしくないよっていうようなことは言ってあげます。やっぱりそれこそ200万円もしね、見込めるんであれば、仮に2人で50万円ずつあれば、僕は逆に50万円あるって言ったら立派だよねって、すごいよねって、じゃあ、300万円の結婚式、着地としてそれぐらいは余裕を持って、ただそのもちろん前段には何のためにやるのって、誰のためにやりたいのっていうのを聞いてあげて、身の丈に合ったものを提案していく、だからそれを聞いてあげると、変な話、親のためにやりたいっていうカップルが、話をどんどんね、僕が目を離して会場と話を進めちゃうじゃないですか、そうすると、やれ光る演出だとか、それがいけないわけじゃないでしょ、光る演出だとかお花に40万円かけましたとかいろんなことを言ってて、結局自分たちの予算がなくなっちゃって、今大変なんですって、150万円足りないんです、どうすんのって、いや親に出してもらうことにしました、ちょっと待って、親たち親のためにやりたいって言ったよねと、でそれを全部見積もりを持ってこさせて、一から全部見直して、いらないいらない、そうこれはいらないと、だから僕は無料で相談を受けてるから、憎まれよう何しよう別にいいわけですよ、もうこれはいらないこれはいらない、でもそうするとだんだん新郎が新婦のために、いや中村さんこれはこいつがどうしてもやりたいって言ってるからやらせてあげてもらえますかみたいな、じゃあこれは保留にしとこうみたいなことで、でも一つ一つみたいな、まず親のためにやりたいって言ったんだから、例えばそれを身内のねお料理をちょっと縮めましたって言ったら、これ親が喜ぶって言ったら、いや喜びますよ、じゃあこれはやっぱり親のためにね、やっぱり恥ずかしくないようなお料理を用意しようよ、その代わり自分たちがちょっと目立ちたいとか、やってみたいことはちょっと控えるべきだよねっていう話とかはしていきます、だからもうブレないことが全て、僕の中では基準に、そうですね、一番最初はまずやっぱりしっかりとカウンセリングをして、どういう結婚式、何のためにっていうところをね、聞き出すというか、ね、それが第一ですよね、一番ね、だから予算の話もどうしてもね、やっぱり気になるところだから、だからそれはもう正直言ってあげて、会場さんで見せられるね、見積もりは、最低限のもので、それが不安だったら先に持ってきて見せなさいと、でだってお花がね7万円、全部で70人なのに7万円しかお花の金額が載ってないと、でもそこの会場の情報を得て大体着地が35万円ぐらいだって分かってるわけじゃないですか、だからこれ絶対7万円じゃ済まないよって、済まないよ、でも自分たちがじゃあ35万円使う必要があるかって言ったら必要ないんですって言ったら20万円ぐらいじゃあね、15万円から20万円ぐらいね入れとこうかと、でお花屋さん、そこの会場行って、我々はお花には20万円しかかけれないから、この中でアレンジしてくださいと、出されたプランを選ぶんじゃなくて、そういうふうに言いなさいっていうようなことを言ってあげますね、知恵ですよまさにね、その全国なんですけど、会場さんのその見積もり自体がもう全部なんかこう5段階あったら全部真ん中で全部なんかもう見積もりします、最初の見積もりしますって決めてくれたらいいのになと思うぐらい見積もりの差が激しくって、そうだから安くですごい最低のところで全部やる人もいるところもあれば、真ん中ぐらいでやってくださるちょっと好意的なところもある、そうするとわからないんですよ、結局見積もりか比べようがない、多分今ね聞いてくださってる人もね、多分何の話してるかわかんないでしょ、これ実はね、だからたくさんのとこみたいな人がいて見て、じゃあどうですかって言って、言ってくれればわかるけども、
小学生に話すみたいにゆっくりね、僕が見たってわからない見積もりなんかたくさんありますよだってプランになっちゃってパックになってしまってプランに含むって書いてありますもんね、中身はわからないんだから、わからないですもんね。そうですよね、その辺もやっぱりややこしい。まあお客様にとって親切にするために作ったプランなのか、それともわざと見えないようにしてるのかっていうのは、まあそれぐらいは我々が見ればわかるわけじゃないですか。大抵がやっぱり残念な方なわけですよ。だからもっと言えば、まあこれね、この1時間やそこらじゃ話はしきれないんですけど、もう究極で言えばこの業界にルール、法律ルールがない決まってないっていうのが一番問題なわけですよ。それは顧客にとっても、例えばさっき言ったね、さっき言ってないか、あの何十万円引きます、何百万円引きますっていうのは、売った実績もないのに上代だけ設定だけ高くしといて、まあ50万円引きます、100万円引きますなんていうのは本当は違法なわけですよ。そうですよね。でもそんなことも許されてしまってるような業界で、しかもまあもう少し喋らせてもらうと、どうぞどうぞ、カップルが会場を決めてやっとたどり着いた、選んだ時にそこがもう契約なわけじゃないですか、はい、その契約したのが9ヶ月前1年前なわけじゃないですか、うん、そこで契約は済んでるわけですよ。でも本格的な準備が始まるのは、まあ3ヶ月前招待状の準備を始める時からじゃないわけじゃないですか。だからそれがいかにカップルに対して不親切なのか、だから3ヶ月切ったお客さんばっかりが相談に来るわけですよ。なんでかって言ったら、急に打ち合わせが始まって現実にぶつかるから、急に困り出す、え、こんなはずじゃなかったの。しかも当時会場決めてくれた担当者もういません、そんなこと言ってませんみたいな状態になるから、でも今の時点でこんなに上がっちゃってるんです、助けてください、でも後でやっぱり気に入った衣装このプランの中で選ぶって言われてたけど、聞いてみたら5着の中から選んでくださいって、選びきれませんよねって、でも5着の中で選ぶ以外はあなたたちにつけた得点は無効にしますよっていうふうに言われちゃったら、どれだけね、どれだけ厳しい業界なんですかっていうのはカップルは思うのは仕方ないと思うんですよ。そうするとなんかもう人の噂だけで、こう友達がやった人とか先輩がやった話とか親戚がやった話で、結婚式はなんか金額も分かんないしどうも上がるらしいよっていう話ばっかりがいく。そしたらもういいか、さっきさなんか初めの頃たくさんが言ってみて、いいよ友達同士だけでやりますからっていう人が増えてもやらないかね、そうやらないよりは、まあ、友達が祝いしてくれるからそれでいいですよっていうふうになりがちですね。もう式場では怖くてっていう、だから式場さんもある程度もうこれはもうどっか一個のホテルがするっていうことではもう多分太刀打ちできなくて、そうです、ね、全部がだから業界としてやっぱり顧客に向けて優しいルール作りを、ね、もちろん見えるかですよね、事業だからやっぱりある程度の利益を得なきゃいけないのはそれはもう当たり前で、自社のクオリティを保つために、だからうちはその誰でも彼でもね来られて荒らされても困るっていうのも分かる、であれば明確にそれをお伝えして、うちの例えばね、まあ立派なね施設を持ったホテルさんだったら、うちはやっぱりこれぐらいの規模の人しか受け入れない、だから100万円でやりたいんですっていう人を、あ、いいですよどうぞどうぞ決めてくださいっていうのは逆に不親切な気がするんです。その人には丁重にね、まあ理由を言って、うちはもう残念ながらこれぐらいの金額に最終的になってしまうんですというのをきちんとお伝えして、まあそれでも選ぶんであればそれは全然 OK、でも無理させることが決していいことでもないし、でも残念ながらやっぱり今の我々の業界を入ってきたお客さんはとにかく獲得してしまおうっていうような、あ、まあ風潮になってしまっているので、やっぱりその辺をまあ取り締まるというわけではないんですが、まあルール作りをある程度していかないと、やっぱり厳しいかなっていう気はしますよね。そうですね。でもやっぱり、あの我々ももっと気を引き締めてスキルを上げて、まあ、商品って言いたくないですけど、高額な本当に大切なね、一緒に1回の結婚式っていうところのデザインをさせていただくっていうところでは、本当にもっともっとね、あのなんだろう、スキルというか、ホスピタリティも含めてね、手厚いこうデザインができるようにならないとね、これ見てる人がね、何もブライダル関係ない人が、やだな、なんかますますウェディング慣れて怖いと思われて困っちゃうんですけど、ね、そうは言っても私たちは
こう長年この業界にいるわけじゃないですか、うん、嫌だったら辞めるわけですよ、こんな業界なんかって。やっぱりやってるっていうことはそういうこともよくしたいと思いながらいい、うん、成功体験も成功体験というとちょっとなんかちょっと違うんですが、いい自分の中で感動を持ってたり、なんかそういうのを持ってるから続けられてると思うんですけど、なんかたくさんそういうのありますか？これはいやもちろんありますよ、うん、やっぱりね、まあ、自分なんか若い時からこの仕事についてるので、うん、その人たちが結婚した、まあ、分かりやすく言えば自分の友達が結婚した時から携わってるわけですよ、うんうん、その子たちが、まあ、僕の友達がね結婚して、まあ、地元に帰った時にやっぱり子供が大きくなってたり、うん、子供、まあそのね、うん、お嫁さんなんか、うんうんうん、友達とはたまに会うけど、うん、そのお嫁さんとはその結婚式以来だったわけですよ、うん、でそのお嫁さんが寄ってきて、中村さんねってあの時中村さんがね無理してねビデオ撮っとけって言うから私たちちょっと無理して撮ったんだけど、うん、この間家族でね、うん、まあ、テレビの前で結婚式のビデオを見たんだよと、うん、そしたら子供たちが男の子2人がね涙流しながら見てたって いい話いうのを聞いて、うん、やっぱりこの仕事をねもちろん続けてるというだけじゃなくて、うんうん、その時その時に価値に合わせたことを無理してでもお勧めしてよかったなっていうふうには思いました、うんうんうん、それが流されて、なんていうかな、優先順位のつけ方をね、うん、もし間違えちゃったら、うん、その涙は見られなかったわけじゃないですか。そうですよね、だから記録に残すっていうのはやっぱりそういうことでもあるし、うん、その見ないからいらないとか、あ、そういう人もたくさんいるけど、いや別に僕はあなたたちのために撮った方がいいって言ってるわけじゃないんだよと、うん、未来の、うん、未来のね、自分たちの新しい家族のために、うん、自分たちの大切な人のために取っといた方がいいよと、うんうん、でしかも400万もお金を使おうとしている人たちがね、うん、当日の見積もり、この見積もりっていうのは当日のお金じゃないですか、はい、でも自分たちの手元に残るのは写真とビデオだけなわけだから、うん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 、それをね、いらないっていうのは、じゃあこの2人でね、50年間生きていくとしたら50年で割ってみろと、うん、本当ですね、本当ですね、うん、それをね、いらないって、まあ、みんなに失礼だと、いろんな思いをね、ご主義まで持ってきてくれる人に対して、うんうん、まあ、記録に残さなくていいよなんていうのは僕はみんなに失礼だよと。だから僕が携わった結婚式は 100% ビデオも写真も入れてます、撮ってます、うん、もうお客様どうしても予算がないって、いらないって言ったら、うん、じゃあもう騙されたと思って撮らせてくれって、後でいるかいらないで決めてくれってなるほど、うん、いうような話までします、うん、だからもうそこまで至る前にね、だから決して僕から買ってほしいって言ってるんじゃなくて、一緒になって適正な価格の安いとこ、うん、お二人の価格に合うものを探そうと、うん、でもやっぱりプロに取ってもらわなきゃダメだっていう話をしたり、うん、まあ、それはまあそのさっき言ったね、友達の結婚式のね、ビデオを無理して撮ったっていう経験もあり、うん、そういうなんか結婚式の仕事に携わってたからこそのまあつながりというか、まあ、良さもありますね。どうですか、島田さん。経験ですね。その今、まあ、スタイリストの仕事をしていて、うん、こう徐々に、ね、綺麗になっていらっしゃって、うん、こう当日を迎える時に、うん、一番今私が嬉しいなと思う瞬間は、うん、スーッとね、お二人がご入場して、うん、メインテーブルに座れる時に、うん、私必ずあのお父さんお母さんのところに末席に行くんです。で、うんうん、どうですかって言ったら、これは本当に嬉しいんですけど、うちの子は何綺麗にしてくれてありがとうございますって言っていただく、うん、あの瞬間は本当にあのふっと肩の荷が下りるというか、うん、もうお父さんとお母さんと一緒になってね、こう見て綺麗だなってこう感動する、あの瞬間大好きですね、うん、あとレッスンをやっているとどうしても何のために結婚式するんですかっていうお話で締めるんですね、うん、レッスンの最後に、うん、立ち振る舞いをお伝えをしてるんですけど、うん、やっぱりこう心の中っていうのがとってもこう出ますよね、人っていうのは、うん、喜んでいるから笑顔が決まるわけでっていうところで、うん、なのでそういうこう何のために結婚式するんですかっていうお話をするときに、うん、やっぱり私もこれもまた親目線でついついね、うん、話をするんですけれども、お父さんお母さんにとったら子育ての終了式ですよって、うん、嬉しいだけじゃなく、うん、複雑な気持ちであそこに座っていらっしゃるって、うん、なのでキラキラがねこう素敵になった、ね、うん、お二人の姿をぜひ見せて
あげてください、これがお二人の役目ですよみたいなお話をすると、その花嫁さんたちが何人かこうねポロポロってこうね泣いてくださる瞬間があったりするんですね。このあたりでもまあ一つこう私の使命みたいなものをちょっと感じれたりとかして、ちっちゃいことかもしれないんですけどね、すごくこうやっぱり大好きですし、この仕事を続けていけたらなと思うんです。今ねお金の話とかいっぱいありましたけど、うんうん、やっぱり続けているんですよね私たち10年も20年も。だからそこにはやっぱりこう続けていって、そのなんか良くしたいからそういうマイナスなところを何とかしたいっていう話なんですけど、でも良くしたいということはそれがいいと思っているから話するわけですよね。なんかお客さんに喜んでもらったとか、こう結婚式の準備をしてて、あやらないと思ったけど準備してるうちに改めて親のことを考えたとか、なんか2人で話をしたとか、この間もそういう話をね10月にするお客さんがされていて、結婚式をどうしたらなんかこうやらないでいいかなと思ったんだけど、相談してるうちに、あなんかやってよかったなって、準備してるの楽しいなとか、なんかそういうふうにこう言ってもらったりとかで、結婚式終わった後に、あもう無事終わりました本当によかったですって2人で満面の笑みで共有、二人で言うわけですよね。それってやっぱり結婚式ぐらいしかなかなかないと思うんですよ。二人で例えばディズニーランド遊びに行ってとか、どっか遊びに行って楽しいっていうのは誰も見てないじゃないですか。みんなでそれを見てもらって、みんなにありがとうって言って、スタッフからもおめでとうございますってみんなに言われて、やっぱそれをその空間に一緒にいるという経験はやっぱりなかなかこの仕事じゃないとできないなと思って、まあ、若い、ね、人にこう言う時もそういう話はするんですけど、なかなかそういう経験ってできる仕事じゃないとは思ってるんですよね。やっぱり価値だとか重みとかを知ってるからこそそれを伝えていかなければいけないわけじゃないですか。そうですね、今のやっぱり残念だけど、まあ、ビジネスウェディングをしているような企業さんは価格で売って、まあ、テレビの CM なんかでもやってますけど、まあ、いくらでできますとか、価格で決めてほしくないんですよ、価値で決めてほしいんですよ、でもやっぱりどうしても、まあ、価格で決めてしまうお客様がそういうところに入っていってしまって、後で苦労するようなことがもう目に浮かんでるので、だからまあ我々は本当はもうそれなりにねやってる、まあ、経験者なわけですから、やっぱり一組でも多くの人たちに価格じゃなくて価値で、ね、決めてもらうような結婚式を伝えていかなければいけない、まして、そういうなんていうかな新たなね、この業界の仲間を増やしていかなければいけないというのはありますよね、やっぱり。だからこの仕事にこう夢を持って入ってきて、まあ、悲しいからこう辞めていく人もいるし、いろんなところに転職をしていろんな会場に行く人もいるのもまあ現実なんですけど、でもやっぱりこの仕事に興味を持っている若い人たちもいっぱいいると思うんですよ。いっぱいいますね。その未来に向けて、あこのなんかウェディングすごくいいな、キラキラしてなんかすごい楽しそう、まあ、最初はきっかけは何でもいいんですよ、楽しそう、なんかああいうなんかこうお仕事したい、あドレス素敵だなとか、ウェディングドレスかわいいとか、きっかけは何でもいいんですけど、こうそういうふうに思ってくれる人が常にいてくれるような業界であってほしいと思うんですけど、これから目指す人またはなったばっかりでちょっとまだ緊張してると、ね、この仕事ね、なんか先輩がいっぱいで私勤むことできるかしらって思ってる人たちに向けて何かありますか。まあ覚悟は決めてきてほしいですよね。やっぱり例えばね、プロ野球の選手でも、サッカーの選手でも、まあ料理人でも、もう職種はともかくとしてプロとしてやっぱりプランナーというのはあり続けなければいけないわけですから、ただ華やかで、まあもちろんね、大なんていうかな大きな球場でね、大歓声の中ね試合をするような人だってやっぱり苦労はずっとしてきたわけですから、そこにやっぱりプロとして立ち続けなければいけない覚悟っていうのはあった方がいいなと思うわけです。それはやっぱりウェディングプランナーも、若い人たちがなりたい気持ちも分かる、ならせてあげたい、頑張ってほしい、でもさっき言ったようにやっぱカップルだって今平均年齢30歳のカップルがやっぱり必死に貯めたお金を300万400万を使っていただくような
ものなわけですから、うん、それに見合うだけの覚悟とスキルはつけてほしいなと思います、うんうんうん、まあ、さっき言ってたように、うん、分かりやすく言えば契約、うんうんうん、会場決めてもらって、はい決まりましたね、うん、あなたは何月何日のこのお部屋で何時からじゃあ押さえますねって、うん、そこでじゃあ契約書にサインしてくださいって、はい、これ契約なわけじゃないですか、はい、この契約を行うのが、うん、入って半年のプランナーさんが、まあ、知識も経験もないのにしてしまってる現状もあるわけですよ、うん、だからここにも本当はルールが必要だし、うん、そこはある一定のスキルのある経験のあるプランナーしかできませんよというのを業界の中でルールを決めるっていうのももしかしたら必要かもしれないし、ルールですよね。それは逆に言えば若いプランナーにそれをやらせてすごい重りになって、まあ平均寿命が3年と言われてますけど、まあ勤続年数がね3年と言われてますけど、やっぱり重りというかね、会社の仕組み自体でマニュアル通りやらされて、マニュアル通りに仕事をやったら夢を描いてね、やっぱり感動を売りたいと思って入ってきてるのに、まあそうじゃない、やらされることはやっぱりマニュアル通りだし重たいことばっかりだしっていうのになれば、やっぱり何か彼氏ができたとか結婚するとかのタイミングで一回もうやめちゃおうかなって思うのは、それはもう仕方ないと思うわけですよ。だからやっぱり業界がもう少し、もちろんカップルにも優しい業界にならなければいけないけど、プランナーにもやっぱり優しいかといって、僕はプロ化になってほしいので、あの成績が上がるいいプランナーには手厚くね、報酬を与えるとか、転職も有利にしてあげるとか、そういう環境を整えてあげて、でも仕事が全くできない人には打席に立たせられない、とあなたは2軍行きなさい、他の部署行きなさい、そこでまた這い上がってきなさいっていうような仕組みがあってもいいかなとは思いますよね。厳しいけれども、でも本当に大事なことかも、それくらいあの心して入ってきてもらいたい業界だなっていうのは思います。本当そうですよ ね、だから、いや本当、ただこのウェディングの業界っていうことに限らずなんですけれども、うん、あの私やっぱりあのこう人のためにっていうことを、うん、あのとても綺麗事に聞こえるかもしれませんけれども、そういったこう人に喜んでいただくっていうことが大好きな人っていうか、うん、そういう人たちばかり、そういう人たちがねいる業界になってもらいたいと思うし、うんうん、あとは、ま、分かりやすく言えばなんか気立てのいい人とか、ね、感じのいい人とかっていうようなこう人間力みたいな本当に基本的な部分ですけど、ご挨拶がちゃんとできるとか、うん、マナーを知ってるとか、うん、礼儀正しいとかね、そのあたりの部分はもう絶対こう学生の間にとか、うん、こう社会に出る前に基本的に身につけておいていただいて、うん、それからプラスこうスキルっていうのは後からどんどんついてくるのでね、うん、そこはとても大事な部分かな、特にこの業界には思いますね。綺麗事をね言う資格というか、綺麗事僕大いに結構だと思うんですよ。僕も綺麗事相当言います、うん、でも綺麗事を言うだけのやっぱり経験と覚悟は持ってるつもりなんです、うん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 、だから今の若い人たちがこの業界に飛び込んでくるときに、将来綺麗事を言いたいのであれば、かっこいいプレーをしたいのであれば、うん、それなりのことはしてきてねとは思います、うんうんうん、やっぱ残念ながら今の若い子たち、まあ、僕もやっぱね、短大だとかいろんな専門学校だとかの生徒を見てて思うのは、やっぱり場合によってはこの子たちはちょっと心配だなっていうのは相当感じます。残念ながら我々の業界はそんなに甘くないよと、他のこととね、やりたいこともたくさんあって、ちょっと興味があるからウェディングプランナーになろうなんていうのはきっと通用しない、逆にその子のためにもならないと思うんです。だからやっぱり若くたって、やっぱり例えば衣装屋さんだとかお金屋さんで修行を積んで、それから5年いろんなところで修行を積んで、やっと総合プランナーになりましたみたいな人だって出てきてもいいような気もするし、まあそういう意味で言えば、残念だけど短大で教えてるところもたくさんありますけど、少し残念だなと思います。やっぱり情熱は感じない、やっぱり専門学校と比べてしまうと、専門学校の生徒は
情熱はすごいなと思いますね、はい、うん、若い人たちがこうなんかこう若い人たちというかその急にウェディングプランナーと職種が出て、うん、まだ十数年こう認知されてですよ、はい、だからそこの最初にわっと認知された時にあまりにも業界が急いでいろんなそのウェディングプランナーという若い子たちをわっと輩出してしまったというところのこうなんだろう名残のねそういうところがあって、うん、だからそこで頑張った人たちは今すごいプレイヤーになっている人たちもいっぱいいるしなんですが、そこのそのウェディングプランナーってなんか華やかでいいよねっていう部分だけが残って入ってくると、やっぱりこうその現実は土日は休みじゃないし、夜も翌日が施工だったら夜遅くに準備しなきゃいけないことも出てくる、挙式が10時とかだったらもう7時も6時もなって、朝早くに冬だったら寒いのにね、みんなまだ真っ暗なのに出てくるっていうこともしなきゃいけない業界だっていうことをちゃんと最初のうちに認知をして自分で分かった上で、でもそれをやるのは何のためだって言ったら最初から言っている2人のためで、2人はその自分のために来てくれる人たちにそれをこうありがとうっていう場を作るためのお手伝いを自分たちがしてるんだっていう認識をちゃんと持つような人がこの式場さんやホテルさんやいろんなところにこうまあフリーでやる人でもそうですけど、こう増えていくと変わってくるのかなって、もうちょっとね、だから一人一人ですよね、本当にそういう人が一人一人増えていくと大事ですね。こうやってここで今さんにお話しさせてもらったんですけど、こういうこう話し合いをしてどうしたらいいどうしたらいいってね、ディスカッションすることってすごい大事ですよね。楽しかった、よかった。式場さんにいると式場さんのプランナーだけど、式場から出た時に他の式場のことも知らないとか、ね、私はホテルのプランナーだけどゲストハウスのこと知らないとかっていうのもいっぱいあると思うんですよ。私全国ちょっと行かせていただくので、うん、やっぱり全然違いますもんね、作り上げているウェディングやり方が、ね、それから、まあ、サポートしている人たちのスキルの違いとか、うん、意識の違いとかあります。分業の人もあれば、うん、トータルでもう契約から最後まで見るところもあれば、うん、それによってやっぱり切り替えなきゃいけないしね、その担当者は分業だったら切り替えなきゃいけないし、トータルだったらもうがっつり入り込んでやるっていろんなやり方があるから、でも本当はね、名前をね、うん、もう少し分ければいいんですよ、うん、業界でトータルしてできる人は例えばまあ、ウェディングコーディネーターというね、まあ、一番最上級の総称を与えるとか、まあ、だからこの部分しかできない人はまあそういうね名前にしてあげて、もうちょっとカップルにも分かりやすい、業界内でも分かりやすいルール作りがあった方がいいような気がしますね、うん、会場ごとで違いますもんね、呼び方がね。それでもなんとなくなんかウェディングをやってくださる人はプランナーさんだよねみたいなっていう感じになってしまってるから、ちょっと訳分かんなくなっちゃうんですよね。分かんないもんね、フリーでやってる人も、うん、まあ、それこそいろんなポジションでやってる人なんか もうみんなプランナーと言われてしまえばプランナーなわけですよ。資格も何もないし、さっき言った決め事も何もないんで、うん、言ってしまった時からそうなっているっていうところもあるので、うんうん、やっぱりせっかくねこの業界目指してきてる人たち、うん、まあ、今日のテーマじゃないけど、やっぱり入ってきて超一流になってもらうためには、うんうん、やっぱり我々業界としてもルール作りが必要だし、うん、入ってくる人たちは覚悟が必要かなっていう気はしますよね。うん、本当そうですよね。なんかこれは今のって最後の若い人たちじゃなくて、実際今もう現場にいる人たちに向けても言ってることですよね。本当に自分たちへの今しも含めて、もう今まだだったら大丈夫だよと、う、ね、うん、カップのために頑張りましょうよって、うん、いうことはこれ若い人だけじゃなくて、その今働いて現役でやってる人たちにもちょっと振り返ってもらいたい。で、自分たちが若い人を育てる方の立場だったら若い人たちにそれを伝えられる、伝えたいですね、人であってほしいと思いますよね。うん、本当になんかこうあっという間の1時間でなんかこう普段のこうさっきから雑談をしている中の最初どうなるかなと思ったんですけど結局喋ってるうちに、うん、まあ、本当にこの業界を良くしたいと思ってる3人が集まっているので、私もちょっとこういうねこうした方がいい、ああした方がいいよっていうところの話になるんですが、やっぱりさっき最後に言ったそのみんな好きでやっているので、うん、そこのところはやっぱり結婚式はやっぱやってほしいし、この文化は絶対なくしちゃいけないし、うん、だからそれをどうしたらいいかってこう日々個々が悩んでいるところで今日ちょっとお話をさせて、いただきました。今日はここ水戸というねテラスガーデンさんホテルでこうやらせていただいて、水戸なのにまあ、もともと大阪で、いらっしゃって、そして横浜からというね、うん、遠方からもう、まあ、ウェディングをやるのに土地は関係なくって、日本全国いろんなところで結婚式があるので、うん、そういうところでこうぜひ結婚式してほしいよという熱い思いで、うん、こうお話を、そうですね、もっと言えば
結婚式は世界中で行われてますよね。アフリカのもう本当名前も知らないような村でも結婚式が行われてるわけですから、それ考えたらすごいですよね。すごいですよね。だからその仕事をやらせていただいて、だから家族を作るお手伝いをしてるってことだからすごいと思うんですよ。だそれを結婚式のお手伝いをして家族を作って、うん、で、これは社会を作っていくことですから ね、 結婚して、ね、子孫繁栄で、うん、これから入ってる若い人たちに一つだけ言いたいのは、うん、もう社会に出たら理不尽との戦いだから我々の産業も例外ではないから、うん、まあ、理不尽との戦いだと思って自分をいかにプレゼンテーションできるか、うん、やっぱりプレゼンテーションの連続だから そ、ね、そこをやっぱり覚悟を決めて入ってきてほしいな、もうそれは思います ね、 本当ですね。今日は本当に長い時間、はい、まあ、長いけどもあっという間の1時間本当にありがとうございます。やっとエンジン温まってきたもんね。やっともう1時間ぐらい本当喋るんですよ。さっきも言ってたんですよね。多分なんか終わり頃にこう上がってくるだろうなと思ったので、もしもちょっともう1回ぐらい機会があれば、その時はぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。あちらに向かって皆さん手振ってください。ありがとうございます。